はい、皆さんこんにちは、茎わかめと申します。今回もですね、早速、アイワナビーザザイの続きをやっていきたいと思います。今回からですね、ちょっと録画ソフトと、このヘッドセットの方ですね、変えたので、音質とかいろいろボリューム関係とかですね、変わってると思うので、ちょっとそれ次第でまた調整していきたいと思っておりますので、よろしくお願いいたします。結構早々に難しいところが来るな。あ、入っていった。これは倒せるか。やっ、でまたこっからなんだよな。よいしょ、よし、これはどうやっていけばいいんだ。倒すのか、まず、あ、そういう感じか。ちょっと分かったんで試してみましょう。ちょっとゆっくり行こう。よし。で、これ着地するとき、着地する前にもう一回二段ジャンプを挟んでみようかな。ここ、よし。あ、倒せた。よし、よし。え、もうセーブ？もうセーブ？あ、早い。よし。ただここも難しそうだな。あ、行こう。よし。で、これはどうやっていくんだ。で、今回ちょっと録画ソフト変えたって言ったじゃないですか。これでマウスカーソルをですね、映るソフトに変えてみまして、まあ、こうやってどうやっていこうかなっていう進路をですね、このマウスカーソルを持って示せればいいなと思いまして、で、まあ、これはおそらくこの辺でスーッと落ちてって2段ジャンプで入るのかなと思うんですけど、なかなか難しいんじゃないか。まあ、行ってみましょう。さあ、行きます。あ、むずい。あ、早すぎたか。よし、行ってみよう。行った。うお、針飛んでくんなよ。あ、セーブですね。ん？これはなんだ。これの、なんか下から風が吹いてるけど、乗ったら上に行って針に当たるとかだよね。まあ、ちょっとセーブしたんで一回は行ってみますけど、やっぱりそうだな。ってことは、なんか上にあるスイッチかな、あれをオンってなってるのをオフにする感じか。おお、怖い。ここよし。ん、ああ、オフになった。で、これもセーブか。ああ、セーブだな。オフ、あ、止まりますね。でも、え、これまた戻るの。うわー、あ、でもここからか。いやいや、とりあえず戻ってみます。で、戻ったとしてここでセーブしたら意味ないのかな。え、ちょっと待って、びっくりしたな。もうまたストリートファイターのやつやん。リュウだっけこれ。え、止めるところからセーブ意味ねえんだ。うわ、ちょっと待ってくれ。またこっからかよ。もう行ってみよう。よいしょ。で、どうでいいんだ。出てくるよね、あいつ。戻れんのかな。戻れた。倒せるわけじゃない。これを下がってる時に行けってこと？うわー、やらしいな。あ、でも待ってくれ。この時は出ないか。俺も上行っちゃうもんね。よいしょ。やらしいな、ここ。よし、
よし。死ぬなよ。頼むぞ。よし。で、バトナイトブルーキャビ。え？ブルーキャビ。ここやだな。あ、でもちょっと待って。あ、ダメだな。これもしかして思ったんだけど、あれスイッチ一回止めて竜を出して、でもう一回これオンにして、あいつ竜上にやって、これもないかな。どうだろう。出てる時にもう一回この同じことを繰り返して、こいつをオンにする。おお、ほらほら、え、あれは上に行っていいってことかな。ちょっと意味ないとは思うけど、行ってみましょう。死んだら、おおおお、なんかラスボスステージみたいな音楽。あ、そういうことか。うー、ちょっと待って、こいつは倒せるのか。あ、倒せる倒せる。こっちか。セーブがここはないか。うわ、むずい。ここだ。よし。あ、ちょっと待って。うわ、もう戻れないな。死にます。よし、ちょっと行ってみます。あ、危ね。あいつすぐ死ぬんじゃないんだ。なるほど、わかった。行ってみましょう。よし、ね、あれ、あ、そういうことか。あいつは当たっても即死判定みたいなのはないけど、なんか一定時間操作ができなくなりますね。なんかメデューサー的な感じかな。よいしょ、ここか。うわー、やっちゃった。死にまーす。よいしょ。あー、よし。なんかもうこの曲がすげえ強い敵が出てくるんだろうなっていう曲だから。よし。あー、えっ、吹き飛ばされたけど。やめえや、そういうの。びっくりしたわ、もう。ここはちょっと落ち着いて待ちまーす。ここだ。うお前、ちょっとやめてくれ。死にまーす。割とマジでこいつ、やらしいな。うぅ、これまだだ。よし。で、この上に。あ、あ、あぶね。よし。で、なんかさっき、魔女みたいなの、来たよね。来ないな。うう、これ、撃ち殺せない。飛ぶしかないか。でも、あいつ飛んだ時に倒せちゃわないかな。よし。やばい。で、やがて魔女が来る。倒せないか、飛ぶ。よし。よし。あぶね、あぶね。こいつ吹き飛ばしてくっかんな。操作を、よし、あ、セーブ、よし。はあ、で、まだこいつくんのか。まあこれに乗っていくんだよね。お前やめろやめろ。うう、あ、ちょっと待った、ちょっと待って、ちょっと待って。あ、これは針の上でも大丈夫か。やべえ、危ねえ。お、いったいった。よし、思ってたよりそんな難しくはないな。
あ、こんな声だったんだ。で、すいません、あらかじめ言っておきますけれども、英語力は極めて低いので何を言っているのか全く分かりません。ドラキュラだな。悪魔城ドラキュラ的なやつなのかな。キッド君って言うのね。ちょっと待って、始まったの。完全に油断したわ。俺はこのなんかワインみたいなやつを投げつけられたわ今。早すぎて全然分かんなかったんだけど。ちょっと左に。うわぶし、これだ。この野郎。来るね。何がどう来る？こう、これは、な、何それ何それ、すごい。ん？あ、こういうふうに乗れるんだ。うわっ、ちょっともう会話はスキップします。どこだ、え、またなんかワイルの時みたいな。真ん中に座るのやめてくんないですかね。これ当たってんのか全然わかんない。当たってんのかな。いやーやめてくれやめてくれ。うーっ、すごいぞこいつ。弱点はどこなんだこれ。開幕検討がつかない。あ、もう敵狙いが作る。うわー戻った、ちょっと待って。どこが当たり判定なんだ。やっぱ勘かな。全然わかんない。なんだこれ。あ、撃てるな。ちょっと待ってちょっと待って、やらしいやらしい、やべえ。ドラキュラやらしいなこいつ。この炎はそんな大したことはない。え、何それ。あ、これもそんなに下にいれば避けられるんで大したことはないと。顔でいいのかな。もう必要に顔しか狙ってないんだけど。あ、この炎は全然いいっす。近い、距離感考えろや。遠いな。よし、やばいやばい、これは下で避けたい。やばい。え、ちょ、あ、でもここ安全っぽいな。ああ近いって近いって。だからこれなんなん。あぶね、うん、うわ、生きてることが奇跡だわもう。あ、これは全然いいっすいいっす。もうずっとこれだけやっててほしい。あ、もうずっとこれやってて。これなんなん。さっきもこいつになんかすごい邪魔されて、これ邪魔、しかも硬いなこのおじさん。あ、さっきの安全地帯行きたい。こいつは、あ、音楽鳴りやむのやめてくれ。いつもボスそうだけど。うわ邪魔だ。これか。でもパターンが分かれ
れば意外となんとかなんのかな。近い近い。あーこれ嫌なやつ来た。あ止めたらこっちだ。いやちょっと安全地帯の。あーもうずっと撃ち続けてるけどどうなのかな。これで倒せんのか。当たってるのかな。全然なんかダメージ通ってる感じがしない。倒せるか。またこれか。やばいやばい。いやちげえ。ちょっと待って。うわくそー。てかある程度こいつと距離が取れてればそんなに難しくはない。ちょっと待って、横行け。あーこの追尾が嫌だな。ちょっと待ってくれ。ちょっと待って。やばいやばい。これはリンゴか。こいつは倒せないんだよね。もうずっとお邪魔虫としてなんか残る感じだよね。これはでも、次はどっちだ。うう近いって。ああやべえ、もう来た。そうか、あ一定のダメージを与えたからあれが出たってことだよな。あで思ったんだけど、今あれ一つになってるから、あれおびき寄せて一つにできないのかな。もし一つにできるならすごい楽だと思う。両方2箇所でリンゴか。こいつを一つにまとめる。よしどうだ。これでかなり楽になったはず。でも避けてる間はずっとこっちを。うわ近い近い。ちょっとこれ大事に行こう。まとめられたから。ちょっとね、どうだどうだ。うわびっくりした。何だと思った。やべえまとめらんねえ。これでどうだ。よしここはちょっと一本大事にしたい。やめてやめてやめて。これが一番嫌い。次どこに出てくる。そこか。えっよし、いいよいいよ。あで炎か。炎はいいや。でもっと向こう、もっと向こう行ってくれ。ははで出てくるんでしょう。で今はちょっと炎で下に降りられないから。よいしょ。はははやめろ。いつまでお前追尾してくんだよ。よいしょ。とりあえずちょっとリンゴを避けることに専念。よしよし、いいねいいね。近い近い近い。うわ岩か。よしまあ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 岩だったらいいや。よしありがて岩だ。これが一番嫌だ。でも追尾も嫌だ。もう全部嫌じゃん。あー来る。あリンゴだリンゴだ。これはいいや。
ょっと今のうちに向こうに追いやって、ごめん邪魔だよ邪魔だよやめてくれ、あっち行きにしちゃい、これはん、何何、え倒した、うっちゃ、え倒した、でもちょっと待って撃つ、あよし、やった倒したけど、こっち、あセーブがあるけどこれ死ぬ、え、あ何これ、あのワイリーのやつやん、あ今のドラッキー、あこれ今まで倒したボスがなんかここに表示されるよう的な、まだいんのかな、えでこれは何、ユーズワープトゥリターントゥビギニング、最初に戻る、ああセーブできたっていうことは、なんかまだもしかしたら他にも何体かボスがいる、なんかあそこに倒したボス出るとこあったよね、ちょっとそれを見に行ってみましょう、いやーでもドラキュラ倒したらマジ嬉しいわ、強敵だったおじさん、はあ、でおびき出すんでね、よしグッバイ、でなんかどっか落ちてこなかったっけ、そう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 、でこれももうなんか最初の頃に比べるとだいぶ腕は上がってるのかなっていう感じはする、ただううでただこっちも少しは慣れてきて上手くなるんだけど、ステージも同時にえげつないことになるんで、結局五分五分かこっちが明らか不利な状態になりますね、ああ3体倒してるからあと3体いるのか、なるほど、でなんか結局この呪いのビデオも1個しか撮れてないんだけど、他にもなんかあんのかな、この上にこう1個2個3個4個ぐらい、まあちょっとそういうわけでですね、とりあえず、今回ドラキュラおじさんまで倒せたので、次回ですね次のステージ進んでいきたいと思いますので、また、よろしくお願いいたします。それではご視聴どうもありがとうございました、また見てくださいね、はいバイバーイ。